プラレール博にて買わされました、E6 系スーパーこまち&トミカアーチ踏切セット、有料の入場者にはスーパーこまちの客車がもらえます。パパとママので2台あります。増えました。早速走らせてみます。一番赤いね。こっちも赤いね。